はい、ではこれ御朱印帳ですね。御朱印帳、これ円覚寺長治寺という御朱印が書いていただいてますけども、こちら側で、一番最後のページ、ここですね。表ってのページからずっと行って、一番最後のページのここに、私の御朱印風サイン、ここに入れたいと思います。カン光手をね、見に来た記念ということで、今回はカン光手と書きます。神丸光店の初日ですね。これが平成30年ですね。2018鎌倉とどっちがいいかな。平成30年だな、かな。平成30年。初日なのでね、この日付を書きます。そして私の名前、はい、私の名前を書いて、そして最後に御朱印風サインというのができました。